なぜだ。なぜボーゼルを助けるような真似をするんだ。確かに闇の軍勢に頭を下げて従うのは性に合わないね。だが陛下なき後はバカな。死んだ者の遺言のために闇の軍勢に従うというのか。これ以上答える必要はないね。ただエルヴィン、もたもたしている時間はないわ。急がないと。分かっている。急がなければならない時に漂流兵団と我が敵を撃て。わけにはいかん。癒しの力よ。我が敵を撃て。あなたたちはここで死ぬのよ。イメルダ様のためならばこの命、これに耐えられるか。クソ。わけにはいかん。まだまだ上を目指します。イメルダ様。敵は思うように身動きが取れないよ。あんたは機動力を生かして敵の弱いところをうまく攻めるんだよ。はっ、おまか
バカな。お前たち、そう簡単に敵に侵入を許す。ジェシカ様、見ていてください。
やるわね。我が敵を撃て。癒しの力よ